セリオンに行きました。どうも、マティルクですよ。はい、セリオンタワー後ろにありますね。もう僕の中ではスカイツリーよりも高い秋田のシンボル、セリオンタワーです。セリオンとマティルク自撮りしてます。はい、こんな感じですね。こんな感じ、はい、ベイパラダイス。はい、なんか岩があるぞ、なんか岩があるぞ。あー、いい空だ。はい、でこちら北斗星氷ね、星氷さんですよ。で、あ、この後ろ側に映ってるのは結構秋田では有名なあのカップそばとカップうどん、あの生麺のねそばとうどんが売られてる自動販売機がこれでございますね。これです。そんな感じでございました。何しに土田駅に来たかというと、ちょっと岩盤浴に入ろうかなと思ってですね、ちょっと最近老廃物がいっぱい。基準恋人の聖地ということで、まあ、全国にいくつかあるんですけど、恋人の聖地に認定されるといろいろな、まあ、婚活パーティー、出会いのパーティーだとか、そこで格安で結婚式とか、うん、パーティーとか行えたりとか、まあ、いろんな特典があるんですが、桂由美さんが作ったデザインしたモニュメントね。これ何かというと、ここにこの穴に、手を男女それぞれこう手を入れて、でここで手を握り合うことによって、固くその愛の誓いを結ぶことで永遠の関係が約束されるということで、こう結び石、あ、ここに書いてあった、ここに書いてあった、結び石ってね、いう石なんですよ。うん、これなんかあの大理石、固めの石ですね、これね。あー、いい石、小鹿の石かな、これな。石がちょっと茶色いね。うん、何の石なんでしょうね。ではでは、岩盤浴ですね。こう毛穴に溜まった老廃物をですね外に出してくれるデトックス効果がある、そんな温浴なわけですが、毎回岩盤浴入る前と入った後で顔の張りが全然違うんですよ。それをちょっとこうお伝えできればなということで、まずはこうビフォーのこんな感じですね。こんな感じでは行ってきます。すごいな、こっからの角度。シャキン、夕日、もうすぐ夕日が沈みそうですね。今日の日の入りは7時10分前後ぐらいでしょうかね。あともうちょっとなんですけど、待とうかなとも思ったんですけど、もう今日は帰りたいので帰ります。いい、最後セリオンバックで、はい、ね、そう、帰りにローソン立ち寄って本も買いました。うん、僕の尊敬するインタビュアー
もう取材の達人吉田豪さんの本、聞き出す力というね本、はあ、他では読むことができない著者ならではの痛快エピソード満載のエンターテインメントエッセイと、あとは最近ちょっとね、あのお金に非常に興味がありましてお金、世界標準のお金の教養講座、泉雅人さんですか、面白いほどよくわかる、試す第3も進めてます。もうちょっと買いました。これ読んでみたいと思いますね。はい、ではここのローソンすごいんですよ。ここのローソンね、魚の餌も売ってるんですよ。ここベーパラダイスのね。